リコリス 78H それから 78M これを再販します。で、まあ、このきっかけにこのリコリスがどういうものか改めて紹介をします。まあ、そもそもこのリコリスロッドブランドはどういうブランドかというと、おかっぱりででかいバスを取るための竿、それがリコリスです。この 78H それから 78M は AK チャターのためのロッドです。で、僕にとってはでかいバスを取るためには AK チャターも絶対欠かせないルアーの一つなんですよね。で、チャターって基本巻きだけで釣れるルアーです。なんだけどロッド、これによってルアーのポテンシャルをぐっと引き上げることができるんですよね。さあ、じゃあチャターのために必要なロッド、まあ、欲しかったロッドって何なのっていうと、ルアーのポテンシャルを引き出すための張りのある穂先で、魚をしっかり食い込ませるしなやかなベリーで、フッキングするためもしくは大遠投するための強靭なバット、こんな設計が欲しくて作りました。チャターって基本巻きだけで釣れるけれども、巻き始め、立ち上げの時ですね、立ち上げ、それから何かストラクチャーに当たった時のコンタクトした時、この2つのポイントで当たりが集中したり、もしくはでかいバスが食ったりするんですよ。で、この食わないバスが食うというそのすごく美味しい瞬間をさらに美味しくするために、張りのある穂先が大事なんですよね。巻き始めの時にラインテンションが一気に張るおかげで立ち上がりが早いです。チャターを投げて着底して巻き始めたこの瞬間も立ち上がりが早いからこそ、間がないから賢いやつでも食っちゃうだろうと。で、もう一つ、ストラクチャーにコンタクトした時には巻いてるチャターが当たった瞬間にパンパンって外れてほしいんですよね。このイレギュラーなアクションが出るからこそ、口を使わないバスが空気かけになってると、そう思ってるんで、穂先が持たれるとどうしても当たった時の動きが甘くなっちゃうので、張りのある穂先で当たったらパパンと瞬間的なアクションを出して食わせると、そのために張りのあるティップを作ってます。ただ張りのあるティップだけだとどうしても硬いだけの竿になって、食ったバスを弾いちゃったりだとか食い込みがなかったりするので、ティップの一段下、ベリーはしなやかにして食ったバスにしっかり食い込ませる。で、ここで食い込ませることで釣り人側に若干間ができてフッキングの準備ができます。ベリーが魚を乗せてくれてる間に準備をして強靭なバットでかけると。おっしゃ、おっさ、おっさ、でかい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 。おっしゃ、おっしゃ、でかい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 。おっしゃ、来た。おっしゃおっしゃおっしゃ。まあ、そんな流れになっているのがこのリコリス、張りのある穂先、しなやかなベリー、それとつながる強靭なバットと、こんな設計になっています。長さは7フィート8インチ、ロングロッドでありながら軽快に操れることも意識して、まあ、長すぎない長さ設計、おかっぱりではロングロッドの恩恵を得つつ、恩恵っていうのは最大飛距離を出せること、それからリトリーブコースに自由度ができること、ロングロッドってのはおかっぱりではものすごく有効なので、長めにしてるけれども長すぎないことで軽快に操れるっていうのを意識した長さ設計です。で、かつグリップはストレートグリップです。
でストレートグリップにすることで、まあ、とっさのキャストだったり、まあ、どんなところを握っても力が入るようにしっかりグリップできるように作ったのがこのストレートグリップ。でかつ握った時により握り込めるように、まあ、いろんな形を試して自分の手にしっくりくる形がこんなんじゃないかなというのを削って作ったのがこのリコリスグリップです。でおかっぱりででかいバスを取る、しかもチャターっていうキャスト回数の多い釣りで取るためになるだけトラブルを起こしてほしくないという思いで、ガイドを支持するためのスレッドには、まあ、ダブルスレッドって言ってガイドの下にもスレッド糸を巻くことでなるだけロッドにトラブルが起きにくいようにしてます。でセンターカットの2ピース、これはもう2ピースを大前提として設計をしました。2ピースだから曲がりがとかならないように2ピースで使い心地がいいように最初から設計を施してます。そんなチャターを扱うための設計をしたこの 78H78M のリコリスなんですが、それぞれ特色が違います。 78H に関してはオリジナルサイズのチャターを大円筒して使うことを想定して作ってます。なのでやや強めに作ってます。ウエイトのあるチャターを思いっきりフルキャストした時に竿が怖くない竿、しっかりと芯が残ってる、さらにまだまだ重さを乗せれるんじゃないかなっていう、すごく懐の深い設計にしたのがこの 78H です。でこの懐のおかげで大円筒先ででかいバスをかけた時に思いっきり暴力的に引かれてもしっかり竿がしなることでバスの引きを吸収して、でかけた魚をそのまま抜き上げても取れると、そんな懐の深いパワフル設計なのがこの 78H です。おっしゃ連発やバレンとってや、でかいで、でかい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 、こっちから取ろう、でかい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 わ、よっしゃー、あっしゃ、これいい魚じゃない。ね、ぐりぐりぐりって巻いてたらもうドーンって持ってきました。最高の食い方。おっしゃおっしゃ、でかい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 、よっしゃー、でかい、よっしゃ、めっちゃでっかいわ、ほら荒れたらチャターっすよ。そんな懐の深いパワフル設計なのがこの 78H です。78M に関してはより軽快によりしなやかに作ってます。でこの M では使うチャターは AK チャタージュニアだったりライアチャターのようなコンパクトなチャター、これをテンポよく釣っていくために設計してます。なので振り抜き感がより軽快になること、ウエイトの小さなものでもしっかり乗せてキャストできるためにしなやかなこと、そんな設計にしてます。でコンパクトなチャターってラインを細くするとポテンシャルがグッと上がるんですよね。なので細い糸を扱いたい、だから細い糸ででかいバスをかけてもラインブレイクを起こしにくいようによりしなやかなベリーにしてます。でベリーをしなやかにすることで魚が食った時にしっかり食い込むんですよね。バスが暴れた時にしっかりとロッドで引きを吸収できること、そういう風に設計したのが 78M です。
おっしゃおっしゃ、でかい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 、オッケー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 、バレんなよバレんなよ、絶対取りたい、よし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 、でかいでこれ、でかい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 、やばい、このまま上げよう、よっしゃよっしゃ、ライアーちゃった、重すぎて最初魚かって疑ったぐらい重かった、この肉体やから、よっしゃ、この斜面から続いてこの辺でだいたい水深1メーターちょいとかなんですよ、ちょうどいいとこ、きっと寒い時期だったらこの辺でフィーディングするはず、おっしゃ一発、ほらでっかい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 、よっしゃよっしゃ、ライアーチャター炸裂ですわ、完全にそこの斜面に餌食いに来てますね、この 78H78M、 まあ、あの開発時もそれからリリースしてからも散々これでチャタを投げ倒しました、使い込みました、でやっぱりチャタを使うにはこの竿が一番って心から思える竿です、よかったらこの機会に使ってみてください。